で、あとあれでいろいろ、もうなんだかんだいっぱいありましてね。ええ、で、結局、最後に、エ取れたリマキを、エリマキ、それを持って、スペインじゃないですけど、闘闘牛士牛士の、のような、これは誰の、で、あれはね、高野さんなんですよ。ああ、なちょうどるほど。いい形をしてたんで、ビンちゃんこれ闘牛士やるよ、みたいかなりそういう、そのミスタさんのね、日本だと、ジラスとギャンゴはコミカルなちょっとウルトな。うん。ラマンがうん。動きしますよね。うん。これはどうなんですか？やっぱり高野さんが少高野しこさんですよね。う、お重いのをやっぱり軽くしたんですよね。だって、ーちょうど持つのはちょうどいいっつうんちょうどで、こく、ね、持うん。ったあれはところが現場です。現場で現場判断。高野さんが、ああ、ベイちゃんこれ、いいじゃん。あれ、闘技士うん。やるよ。闘技士こんなのってね、一応やってましたからね。いや、かなり華麗な、闘牛なんてやったことない人がね、あんなの、何かそういう役ねで、そういう闘牛士の軽いような、学校に。はい。ちゃんとこのひらりという字ねえ、も、あれはやっぱり見てきたような いやいやいや、華麗な動きがありまみす。やっぱり見ないとわかんないですよね。やっぱ見て、じゃあ覚えてたんでしょうね、演技はね。俺はこれをね、結構はい。いいいと思いいます。シーンでしたよね。えで、また、それに合わせてね、先輩の動きがね、そうなんです。すごいですよね。うん、まあ、そんな、で、要するに闘牛みたいな話も出てくるし。その前にまあ、この岩を、この、あ、それぞれ持って。技を、スペシャル光線と、そうね、あはい、れも熱面白かった戦で、ですね。はい、腕試しのシーン、うん。腕比べですね。結局腕比べつっても結局石を投げて、それを砕く光線は出てないですからね。ああ、まあ、いや、撮影の時はまあそうなんですけど、ついうん。出てるような気が僕らはしてしまうわけですけどね。やってる方はね、光線出てないんでいやいやすよね。いやいや、そりゃそうですね。はい。ただ、ただそこバッで、て爆発する、岩が爆え発するね、こっちでね、はい、パッとはい。いろいろ記念ね、のやってね、草園さんの方で疎上がった。遠が。はい。これもすごいですよね。こうやって、パッと割れて、でそれちゃんと光がいってるっていううね。ん。あれやっいや、ぱり、あれはもう出てるようにしか見えませんからね。ねはい。もちろん、素晴らしいこれです。はすごいで工学すよのね。力と、その、ね、で、草園先さんの。輩もこうやってね、はい。カーってやそうです、そうる。です、そうです、そうです。ねはい。え。あれもね、見どころありますね。あります。結構戦いの尺も長いですし、うあそこのん。戦いの腕試しが、三田監督に言わせますと、うん。そのロバート・アルドリッチ監督の、うん。ゲイリー・クーパーあ、ゲと、リックパはい、バートラン・カスターー、バーがトランカスタ相手役で出た西部劇のベラクルスー。あだと、ーの、言ってるんだ、はい、とおっしゃそれね。ってましたね。ああ。じゃ1953年ですかね。あ、はい。じゃあ、みっちゃんは、それをやっぱりその二人の頭の中に入れガンマンと、てたんだ。はい、あが、そういうニュアンスといいますか、西部劇のライバル同士の戦いをちょっとやってみようかなあ。うん。というのがあったといううん。お話を聞いてますうん。けれども。ありましたね、そういうのはね。そういうのありましたもんね、こうやって。はい。こう撃でっそこが、たりね。まさに二うん。人のゴジラと、それ、ゴジラと言っちゃいけないんですけど。それをあれだ、はい。三田さんと高野さんが打ち合わせしたんでしょうね。そうですうね。ん。じゃあ分かったっつって高はい。野さんがあれをやってくれたんですよね。ええですからかなり戦いは充実したあ、充ものだ。実ですよ、あれはい。は。はい。う見どころん、あれもたっぷりです。は面白かったですはい。よ。まあ、中島さんのね、コミカルなあれはやっぱり面白かったですうね。ん。で、で、あと、はい。それが終わって、え、それで、真空ですか？そして、腕試しが終わって、戦いで、うん。襟巻きを取ってしまう。取って。これが、うん。子供心にですね、最初に見たときに、嬉しかったんですよね。ゴジラになったって僕はあ思ったわけですよ。あ。あれを取ったら、ゴジラと。そうなんです。はいわかる人はわかる。いや、みんな分かってたと言いますか、子ゴジ供ラを見てた心に、人は。ああ、ゴジラになった。取るかな、取るかな。いや、ああ、そういうこあれはなんかやっとを。ぱりね、子供の、うん。そういうなんか願望をですね、あ叶えてくれたシーンでしたね。これは一視聴者としてはですけど。あ。ああ、そう。はい。僕はそんな感じじゃなくて、ただ戦ってて、エレバキを取ったという、うん、そういう感覚でしかなかったんで、も
子供心にですね、取れると、うんあ、ちゃんとウルトラマン対ゴジラになるねっていうああ、そう感じだったんか。ですじゃあ、二つ味があったわけですね。そうです、そうです。ジラスと。新怪獣でもあり、ゴジラでもあり。とにかく再放送世代、残念ながら、うん。その再放送で昭和43年ぐらいに見てますので、もうテレビなるでほジラースやるときには、もうゴジラが出るってみんな知ってるわけですよ。ど。うんだからもう、その前の日から、その日当日の夕方、今日のウルトラマンはゴジラだぜっていいうのが、やー、学校中話題ですから。そうなんですか。もうそれ見ないと、うん。今日は見逃せないぞっていう。なるほど、なるほど。あ、そう、ゴそのぐらいジラねの。イベント会ですね。じゃあ、みっちゃんにしたら、水田監督にしたら、それは素晴らしいことじゃないいや、ですか。そうです、そうで。す。やっぱり、ねたとえ。え東宝からスターを借りてくるにしても、お借りしてもね。はい世紀の対決ですよ。ねえ、すごいじゃないですか。どうも、二度美味しいっていう感じ。いや、何度も、いくつつも美味しいぐらいのシーンですね。まあね、中島春夫先輩がああいう演技してくれたからなんでしょうけど、まあ、あと、襟巻きを取ってから真空切りなんでしたっけ？そうです、そうです。結構、取ってからの戦いがあるんですよね。結構ある。尺がある。うん。で、そこをミスタ監督は自分で選曲もされるんですけれども、あウルトラマンの戦いの曲ではなくて、あえてドラムソロであ、っていう、はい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 。あの選曲うんうんもうまいなと思いましたね。なるね。そして、じりじりと対峙して、対比して、はいで、やっぱり、お互い東そうですよ。宝の人同士だから、前をこう詰めずに、時代劇のはい感覚になっていくんでしょうね。じりじりっとこの、はお互いの出を、とにかくまあ互角だということが、いこの腕試しで分かってますので、そうですよはねい。うん。で、本来ね、なんかスペシウム光線は一回しか打たないようにしようって取り決めもあったって噂を聞いてますけれども、まあ、ああいうイベントの時はうん、その限りではないということですからね。それで、じりじりっていうのは、これはやっぱり、東宝に二人ともいたから、うんその黒沢組に出てた人でした。はい僕も出てて、ええね、中島春夫先輩も出てるから、はい。その雰囲気がやっぱりわかんでしょうね。ええ俺は三船敏郎さんだと、うん俺は中台達也さんだって、こんな感じで、こ両う徐雄々に。の戦い。はい。ね。で、あれですよ。黒沢映画の当時でしたらワイドスクリーンですけれども、ああテレビのスタンダードサイズのそうです、そうです。こんな左右にちっちゃいですからウルトラマンとジラース。それもやっぱり、あれですね。戦いが決まるまでは、ウルトラマン、やっぱり、その、上手下手の位置関係ですよね。そうですね。やっぱり強い方が上手に。神手。その辺はやっぱりちゃんと、セオリーがありますよね。きちっとしてるんでしょうね、東宝としてはね。はいうんそして、ウルトラマンとジラースが一戦で、生きと。はい。スペシウム光線じゃない。やっぱり一回打ってますしね。ここは、お約束通り。ここははいもう、休みはスペシウム構成じゃないと。ね一。瞬のこの、すれ違いざすまの。れ違いがまたね、はい時代劇風ですよね。うん、お互いに時代劇風なんでしょうね、やって。そこでフラッシュライトが一瞬パンねえ、あれすごいですね。もう、あれが終わって、どうだったっやっぱり、ていうと、ゴジラが、ジラースが口から、血が入った。はい。後々ウルトラ霞切りとかいろいろまあ、技の名前は後からもいろいろ言われてますけれども、うんその一瞬のすれ違いあんな技なんかないですよね。はい。で、終わって、ジラースで、がジラスが倒れた。ダダンと。あの倒れ方もやっぱりさすがですいやよね。味がある。顔、まず顔つけますよね、あれ。はい。ここに顔あるんですからね、喉のところにね。どう見ても、喉の、その首の上の目で見てますよね。ね見てるように見える。そのゴジラの目線がちゃんとね。そう、そこが見事だなこう倒れるときはね、こう、多分。で、ちょっと二重の上からなんでしょうか、イントレの上なんでしょうか、ちょっと俯瞰気味のアングルで、そうです。ウルトラマンが上手に来て、ジラース下手で、倒れてる。ダタン。あれはすごいシーンですよ。はい。あれ本当時代劇のシーンですよね。はその倒れて、それで今度、そこにまたドラマがあって、ウルトラマンがなんか、ジラースのそうなんですよね。
かぶせたんです。そうなんです。これがまた美談ですね。なかなかそれまでは、こういう演出なかったですね。ないですよ。体バッてやって終わりですよね。バーッと飛んでね。またはまあ、息の根を止めて、シャッと行くとこなんですが、ねあれは、まず、ジラースのムクロ語この移動パン。そう横にこう、尻尾から、あれすごいですね。これが思い出なんですよ、また。怪獣の後始末じゃないけど。倒れた恐竜のね、ねやっぱり、その、すごい法的種への配慮といいますか。うん。ちょっとね。思い入れたっぷりのこの横移動ですよ。ほんとすごいですよ、あれ。あのワンカットはね。はい。巨大化、ゼロ、もう画面もね、カメラを01からこうずーっと引いてって、ウルトラマンがその、襟巻きをさっとかける。ゴジラの肌ですからね、あれ。全部、こうね。ワニのような、非常にこのリアルな。あれずーっと撮ってるっていうのは、あれは誰なんでしょうね、あの演出はね。演出が。まあ、金城さんのその台本にも、確かね、もう襟巻き取るっていうくだりはあったはずなんです。ただ、戦いに関してはお任せしますっていう。そうですよね。それはそうですよ。そこは、ミスター監督のアイディアと高野監督のアイディア。二人だと思いますね。そしてそこ終わった。で、襟巻きを、そっとかけるという。あれは何でしょうね。ですからやっぱり怪獣と違うんですね。これは恐竜と言ってますから、生き残ってきた、その、せっかくこうやって現代にも生き残ってきた生命の神秘と言いますか、そこに対するウルトラマンの敬愛ですかね。本来、ここに生まれてくる時代を間違えていなければ平和に暮らせたのにってこともあるでしょうし、あとは、古谷さんのかけ方にも、やはり公的種であり、大先輩への、思い入れですね。それは思い入れがありますよね。そして後々、はい、ヤクミツルさんとの対談のウルトラマン、重大勝負を、銀座の語り下ろしの単行本、あれは連載を単行本化したものでしたね。あれもジェラースの回で、イミジクも語られてますけれども、実は、ブルース・リーはあの回を見ていたのじゃないか説というのがあるんですね。そう。佐々木さん言ってましたね。見てたって。編集の佐々木さんがそうです。言ってました。それ事実らしいですけどね。はい。ブルース・リーが、そうやってまだハリウッドで、その、下積みといいますか、そうです。仕事をしているときに、ユナイテッドアーティストが、そのアメリカのシンジケーション向けに放送したウルトラマンをご覧になって、ウルトラマンとは言ってないんですけども、日本の特撮テレビを見て、そしてその怪獣と戦って相手にも敬意を表するウルトラマンの姿に何か感銘を、ということを著書で書かれてる、インタビューで書かれてる、語っているという。そうなんですよ。だからそういうふうにね、やっぱり、こう、影響を与えるってのもすごいですよね。それにその、ドラゴンへの道という、その、ブルース・リーの映画がありますけど、そこで、イタリアのコロシアムで、ジャック・ノリスと戦って、倒した後に上着をかける。そう、あのシーンありましたね。これがジラースの、からのオマージュなんじゃないかという説が。言ってましたね。ありまして、なるほどなと思いましたよ。あり得るって話ですね、これも。ブルース・リーがウルトラマンを見たというね、一つの伝説でしょうね。ですから、そうやってミスター監督のベラクルス、そしてビンさんと中島晴夫さんの中にあった椿三十郎、さらにブルース・リーへと繋がっていくウルトラマン対ゴジラ、ウルトラマン対ジラースのこのヒーローの二大ね、日本を代表するキャラクターの戦いがそうやって脈々とね、伝説として受け継がれていくっていうところが、これはね、面白いっていうかね、こう、なんか、こう、今でもね、考えますけどね、やっぱり、なんか今までと違う怪獣かなっていう、そんな感じはしましたね。怪獣じゃなくてですね、テロップにもエレマキ恐竜と出てます。恐竜ね、そう、恐竜ね。やっぱりこの、本田一郎監督もそうですけど、怪獣と恐竜は、違う。完全に分けていた節がありますね。でも俺らから言うと怪獣だよね。ゴジラはほら、やはりもともと恐竜の生き残りですし、ですからやっぱり作り手としても、怪獣と恐竜は違うという観点で扱っていたように感じてしまいます。ついつい。そうだね。はい。それは水田さんもそう感じたんじゃないですか。とにかくまあ、知性もね、
かなりこの戦いの石を投げた腕試しもそうですし、ウルトラマンも初めて笑いますよ。笑い声がいましたね。シュワッハッハ。そうね、はいありましたよはね。あれもびっくりしましたね。まあ個人的にウルトラマンの声のライブラリー、うん。には笑い声ないので、ダビングの時に新しく作られたんだと思いますけれああ、そうど、だ。それも含めて、うんトピックス多い話多いですですよね。本当だから、これをね、見てるとね、飽きないですね。はい。うん。本編も面白いんですよ。音源も面白い。はいうん。この水田監督ならではの、そうです、そうです、面ちょっ白い。とコメディ的な演出もありますし、井出隊員がね、また大活躍ですよ。そうですよね。女性記者との不思議なロマンスみたいなもの本当ですよがありますし。ね。これはね、ジラースはね、名作に入りますよ。いや、大名作ですよね。だから、三田さんとしてはね、もう最初のね、監督作品だから、すごい、そういう意味では。ミスターさんはウルトラマンでは監督4本しか撮ってないんですけど、どれも、このこの2本持ちで、ジラースと一緒に撮ったギャンゴも面白いですし、後々、キャラクター編として、ジェロニモンの、そしてザラガスという、この嵐とイデオ主役にしたエピソードを撮ってますから。そうですよね。これ、視聴率、結構水田さん、高視聴率を稼いでるんですよね。この4本、どれも、特に、この初期の2本と後期の2本っていうのは、また作風も全然違うんですよね。だからそんなことで、皆さん、ぜひ、エレマキ、恐竜、ジラース。ぜひこの機会にね、また見直していただくと、つぶれやイマジネーションなどのサブスクサービスもありますし、残念ながらね、4K 上映では選ばれなかったんですけど、今後ね、ウルトラマン 4K2、3の企画で、ジラースも選んでいただけると。選んでいただけると思います。いいと思いますね。39本全部 4K になると思いますよ。素晴らしい。力強いお言葉いただきました。ぜひ、ご覧になっていただきたいですね。4K の4本と、それから、この名作。ぜひ。謎の恐竜基地も。ご覧になってください。ということで、今日のお話はこの辺にさせていただきます。ビンさん今日もありがとうございました。ありがとうございました。皆さんこの動画、よかったらまた高評価、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。失礼します。また次回まで。